スイミー。レオ、レオに咲く。広い海のどこかに小さな魚の兄弟たちが楽しく暮らしていた。みんな赤いのに一匹だけはカラス貝よりも真っ黒。泳ぐのは誰よりも早かった。名前はスイミー。 ある日、恐ろしいマグロが、お腹を空かせて、すごい速さで、ミサイルみたいに突っ込んできた。一口で、マグロは、小さな赤い魚たちを、一匹残らず、飲み込んだ。逃げたのは、スイミーだけ。スイミーは、泳いだ、暗い海の底を。 怖かかっった、た、寂しかったとても悲しかったけれど海には素晴らしいものがいっぱいあった面白いものを見るたびにスイミーはだんだん元気を取り戻した虹色のゼリーのようなクラゲスイチュープルドーザーみたいな伊勢エビ見たこともない魚たち 見えない糸で引っ張られている。ドロップみたいな岩から生えている昆布やワカメの林。うなぎ、顔を見る頃には。尻尾を忘れているほど長い。そして、風に揺れる桃色のヤシの木みたいなイソギンチャク。その時、 岩陰にスイミーは見つけた。スイミーのとそっくりの小さな魚の兄弟たちを。スイミーは言った。出てこいよ。みんなでおそぼう。おもいものがいっぱいだよ。小さな赤い魚たちは答えた。だめだよ。 大きな魚に食べられてしまうよ。だけど、いつまでもそこにじっとしているわけにはいかないよ。なんとか考えなくちゃ。スイミーは考えた。いろいろ考えた。うんと考えた。それから、突然。スイミーは叫んだ。 そうだみんないっしょにおよぐんだ海でいちばん大きな魚のふりをしてスイミーはおしえたけっしてはなればなれにならないことみんなもちばをまもることみんながいっぴきの大きな魚みたいにおよげるようになったときスイミーは言った 僕が目になろう朝の冷たい水の中を昼の輝く光の中をみんなは泳ぎ大きな魚を追い出したおしまい。